はい、今日もねこの素敵なアメジストご紹介したいと思います。まあ富士山アメジストと言っていいんじゃないでしょうかね。まあ第2弾ということですよね。あの前回富士山アメジストご紹介させていただきましたけども、まあ少し前ですよね、まあ先月先々月ぐらいかな、ご紹介させていただいて、あれはねもう少し大きかったんですよね。高さももうちょっとあったのかな。で、横ももうちょっとあったかもわかんないですよね。で、前回のその富士山アメジストっていうのはシングルだったんですけども、今日はまあ、ペアということで、ね、真ん中からパカッと割ったペアですよね。ペアの、まあ、富士山に見えるんじゃないかということで、今日は富士山アメジスト第2弾、この素敵なコーナーご紹介させていただきたいと思います。で、今がね、まあ、夜の10時、まあ、回っておりますから、まあ、ぎっくり腰だっつっててね、早く帰って寝ろよっていう感じもするんですが、まあ、夜の方がね、アメジストって結構この紫が映えるんですよね。まあ、光が当たると綺麗にこう映るというかね、まあ、明るすぎるとどうしても紫が飛んでしまったりだとか、白く映ったりするもんですから、まあ、夜中にね、撮影した方がいいだろうということで今日はこの時間からね、お届けしてますけど、まあ、今日はあげれないですけどね、編集してまあ明日にはなってしまうと思うんですけども、こんな感じの素敵な子が、まあ、入ってきたとこですよね。ほやほやですよね。で、まあ、奥行きもあってね、まあ、縁もね、すごく分厚くて、で、色も濃いということで、すごい綺麗ですからね、これはまあ、ペアですけれども、ぜひね、まあ、ご紹介したいなということで。で、重さも結構あります。重いです。これね、今日は僕がこれ運んでません。あのスタッフが運んでくれたんですけどね、気を使っていただいて、僕は運んでないんですけども、まあ、かなり重いです、ね、でこれ一人で持つにはまたしんどい、ね、二人がかりで持っていただいた方がいいと思うし、こう場所決めをねしていただくときには、まあ、二人で持っていただいた方がいいんじゃないのかなと思いますよね。でこれだけまあ素敵なねペアの富士山アメジストですから、やっぱり台座はねあった方がいいんじゃないのかなということで、まあ、これも以前に台座作り始めましたっていうことで、まあ、作ってたのはまあ前々から作ってたんですけども、公に台座も作りますからね、なんていうね、アメジストの台座動画も上げてますから、またそちらも見ていただいて、このアメジストをね、お持ち帰りになられる方で、台座もあった方がいいなという場合はね、またそれも言っていただけたらいいんじゃないのかなと思いますよね。これもまあ5センチぐらいのね、台座の上にドーンと置くと、また迫力があるし、かっこいいし、まあ存在感も増しますよね。でこのアメジストなんですけども、まあ、いつもいつもねあのお話ししてることなんで改めて言うことではないんですけれども、まあ、実際どこに置けばいいのかななんていうお話にやっぱりなったりするんですよね。で前回の動画前回の動画はそうですよね、あれはリュウちゃんですよね。翡翠じゃなくてホワイト目の、ね、白いアゲートでできたあのリュウの置物の動画をね先日ですよねご紹介させていただいて、その中でもお話の方をしてたんですけれども、まあよく一般的に言われるのは玄関に置いた方がいいですよなんて言われるんで玄関に置いていただいて全然構わないんですけど、例えばこういうペアになってきたりするとそこそこ、まあ、台座なんかの上に置いていただくと横幅取りますよね。結構取る、まあ、高さはまあ大丈夫じゃないのかなと思うんですけど、横幅が結構食いますから、まあ、奥行きもありますしね、なかなか玄関に置くのが難しいなという場合なんかは、やっぱり一つは玄関に置いていただいてて、そして一つはリビングとか、別に絶対2体をその玄関に、あの、外にね、向けておかないといけないとか、そういうことでは決してありませんから、お好きな場所に置いていただいたらいいと思うんですよね。で、例えばなんですけれども、前回の、リュウちゃんの時にもお話ししたんですけども、部屋の中で自分が一番その力がもらえる場所なんていうものがあったりしますから、その場所にアメジストが置けるんであれば置いていただいて、で中にブレスレットを置いたりであるとか、まあまた後でね詳細なところはお届けするんですけれども、丸玉を置いたりできますから、そこでね願掛けをしていただいて、自分が一番家の中で力をいただける場所に一体は置いていただいて、そして願掛けということで中に丸玉を置いていただいたりとかして、ね、それこそマニホージュを置いていただいたりとかして使っていただいてもいいんじゃないのかなと思うんですよね。また詳しいねことを聞きたいなという場合は、実際にお店に来ていただいたりするとその辺をね詳しくまたお伝えすることはできるんでと思うんですけどもね、まあそんな感じで今日はまたねぐじゃぐじゃ話さずにも今日は早速ね詳細なところをね行ってみたいと思いますよね。今日はまあ結構立派ですね、結晶もしっかりしてるし、この縁も分厚いしね、紫も濃くて奥行きもあるということでね、
今日はこの富士山アメジストめでたいですよね。うん、このペアを今からお届けしたいと思います。それでは今からね、富士山アメジストの詳細なところをねお届けしたいと思います。これがまず全体ですよね。こんな風に見えてます。まあ、可愛らしいですよね。こんな風にねペアになってる子ということですね。まあ、それではね左から順番に寄っていきたいと思います。でどちらもそうなんですが、赤い部分がね結晶に結構ありまして、これは鉄分ですよね。鉄質ね、鉄を巻き込みながら成長していったっていうことですよね。まあそれがこういう風に赤く見えて力強く見えるよっていうことですよね。こんな風になってますね。でここがずっとこうね奥行きが中に入っていってるっていう感じですよね。結構深いですよ中がね。また後でねブレスレットとか置いてみたいと思いますけどね。でこれは29キロです。まあ、持てない重さではないですけども、まあ、結構重いですよね。29キロ30キロですからね。で横が分厚くて結構しっかりしてますね。こんな風に見えてます。でカルサイトがこの子は別に含有くっついてるっていうことではないかな。こんな風になって、でこれが上の部分ですよね。でこんな風になってます。で特徴はねやっぱりあの結晶がでかい、一つ一つのね結晶がでかくて、で赤い部分が多い。でこれ鉄ですから力強いですよね。全体的にね見ててね、うん、エネルギッシュというかね、本当にボスって感じがしますよね。こんな風に見えますね。ずーっとこんな風にな、この辺がずーっとねこう入り込んでるんですね。ずーっとね、そしてちょっと離れるとこんな風に見えると、綺麗ですよね。こんな風になってます。でこれがサイズがですねどれぐらいあるのかというと、まず横がですね、横結構広いんですよね。これこれでいくと横がこうですから40センチちょっと左の子が横がありますよね。そして高さが、これは高さも40センチちょっとね、42、3ということですから、横も40、高さも40という感じですよね。そして奥行きがこの子はですねこれぐらいですから、27、8っていうか26、5、6っていう感じでしょうかね。そんな感じですよね、サイズはね。こんな風に見えてます。でライトを当てるとですねどんな感じになるのかというと、ちょっとライトを外してこんな感じで、これも普通にね LED のライトを当ててあげるとすごくこういう風に幻想的に輝きますよね。綺麗ですよね。やっぱりね、ほんとこういう風にねアメジストとか、まあ、他の石でもそうなんですけども、ライトを当ててね楽しむっていうのも一つのまた方法ですよね。普段は見せない顔をね見せてくれますから、まあきつく当てすぎてしまうとねアメジストっていうのはどうなのかなっていうところはあったりするんですが、またこういう風にね当てて夜なんか特にね楽しんでいただけるんじゃないのかなと思いますよね。面白いですよね。全然違いますからね、こう見えてるっていうことですからね。ちょっと光を当ててあげるとこういう風に別の楽しみ方がねできるっていうことで、本当魅力的ですよね。面白いですよね。蛍光するね鉱物なんかも光を当ててあげるとね、例えばフローライトなんかでもまた全然ね色合いが違ったりとかして魅力的に見えますよね。これが左の子ですよね。こんな風に見えてますね。可愛らしくていかつくてっていう感じでいいですよね。次右の子行ってみたいと思います。これが右ですね。こちら重さが31、若干だけ重たいですよね。こっち29、31ですからね。やっぱり60キロありますよね、2つでね。結構重いです。でこちらもどちらもそうなんですけども、安定感はもう抜群ですよね。もうびくともしないですね、押してもね。こんな風に、でこちらもね鉄を巻き込みながら成長しているということで、こういう風に赤くなってますからね、力強いですよね。でこの辺がぐーっと入って、ここが盛り上がってるんですよね。そしてここがぐーっとねこう
入っていって、で、この子はここに、これはカルサイトかな。ね、可愛らしい子がくっついてますよね。ここにね、ちっちゃい子がね、くっついてます。可愛らしいですよね。で、ぐーっとこうね、この辺は、こちらの子はまた上までね、ぐーっと下からね、こう、えぐれるような感じ、えぐるような感じでね、上がっていってますよね。で、結晶が大きい。こちらもね、すごく。左の子もそうだったんですが、一つ一つの粒が大きくて、迫力がありますよね、すごくね。で、これが上の部分。こんな風になってると。ね。こんな風になります。迫力がありますよね。でかい。ここがね、ずーっと上がね、こんな風に入っていってるっていう感じですよね、ここがね。こんな風になってます。これ力強いですよね、これもね。で、可愛らしいカルサイトちゃんがここにね、こんな風にいるということですよ。ね。そしてこうなって、こうなってるっていう感じですよね。まあ、サイズは多分ね、ほとんど変わんないんじゃないのかなと思うんですね。で、こちらも横が40弱ですから、ほとんど変わんないですよね。40ですからね。で、高さも多分ほとんど変わんないんじゃないのかなと思いますよね。こんな感じですからね。43ぐらい、43、4っていう感じですよね。で、奥行きもほとんど一緒です、この子は。ね。これですから、こんな感じですから。ね。26とか、ね。25とか、そんな感じですから、ほとんど変わんないですよね。サイズはだから右も左も、ね。ほぼ大体一緒ですよね。こんな風に見えてる。で、こちらの子もまたね、光を当ててあげると、また別のね、楽しみ方ができますよね。この辺が盛り上がってるのがすごくわかりますよね。綺麗ですよね、ここもね。ずーっとこんな風に、ね、盛り上がって、そしてこんな風にね、見えてるということですよね。また全然ね、違う顔を見せてくれますよね。光を当てるとね。光を放すとこうですから、光を当ててあげるとこういう風に見えるということで。ね。夜にほんとこういう姿を見てると幻想的になってね。お酒なんか飲むのもね、ほんといいですよね。こんな風に見えてると。ね。いう子ですよね。まあ、それでは、ブレスレットをね、ちょっと置いてみたいと思います。どちらもね、ブレスレットはもう十分置けますよね。まず左の子、ブレスレット置いてあげる。ね、こんな感じ。十分ですよね。これはね、22ミリのオリジナルのレムリアンのブレスレットです。まあめちゃめちゃ気持ちいいんでね、今超お気に入りでずっとしてるんですけれども、まあ、あの22ミリでこれですから、ね、8ミリサイズのブレスレットとかであれば、もう余裕ですよね。何本置けるんでしょうということで、しっかりと置けますよね。こんな風に置ける。そして、丸玉なんかも十分置けますよね。例えば、ここに、まあ、どこに置いていただいてもいいんですけど、こんな感じで、ね、丸玉を置いていただいて、エネルギーを拡散していただくと。ね、そして初めもね、お話ししましたけども、マニホージュを置いていただいたりだとか、水晶じゃなくても違うね、色の石を置いたりして、そして自分が一番ね、エネルギーをいただける場所に、こういう形で願掛けをして、置いていただいても、いい気を吸収して、拡散していただく。ね、拡散して使ってもらってもいいかもわかるんですよね。こういうふうに、ブレスレットを置いたりであるとか、丸玉を置いたりであるとか、ね、こんなふうに使っていただいてもいいですよね。もう十分置けますよね。そして右の子も一緒ですよね。もう十分どこにでも置けますから、これもね、いいと思いますよね。ちょっと右はね、8ミリのブレスレットをね、いつものように置いてみたいと思いますよね。こんな風に。ね。もう十分置けますよね。ブレスレット。何本でも置けるという感じで。ね。で、こちらにも丸玉もね、置いていただくことができます。ほんとこういう形で、ね、玄関に一体は置いといて、帰ってきた時にね、ブレスレットを置いて休ませていただいて、もう一体は好きな場所にね、力をいただける場所に丸玉と一緒にね、何か他のものを入れていただいて、そしてエネルギーを拡散して使ってもらうなんていう風に使ってもらってもまたいいと思いますよね。一つは浄化用に、
ね、そして一つはエネルギーの拡散と願望実現用にという形でね使っていただくと本当面白いように家の気がね変わっていくんじゃないのかなと思いますよね。まあそういう形で使っていただくのはありだと思いますから、今日は富士山アメジストめでたいですからね、まあ言葉がね大人まね言葉の響きがいいですよね。富士山っていうのはね、なんか元気がもらえるしね、なんかありがたい感じもするし、力をもらえるような感じがしますよね、この言葉にはね。まあそういうことでね、今日はこの富士山アメジストペアですよね、ご紹介させていただきました。これもあのオンラインショップには掲載しないと思いますので、動画を見ていただいて気になる方はぜひねお早めに現物をね見に来ていただいて、そしてねエネルギーを感じていただいて気に入っていただければ、まあお車まではね運ぶのはお手伝いしますので、持って帰っていただければいいんじゃないのかなと思いますよね。ということで今日は富士山アメジスト第2弾ご紹介させていただきました。ありがとうございました。